はい、じゃあちょっと今日お話をしたいと思います。はい、みんな私のこと覚えてますか？私は誰でしょう？まだか、あ、まだか、ゆでわかんない、なんや、わかってくれた、ちょっと、知らんわな、はい、こうちゃんです。あ、ちょっと、初めてじゃないのかな、ね、はい、こうちゃんです。はい、ではちょっとだけお話をしてから、楽しいイベントにしたいと思います。今日はね、こうちゃんだよ、そう、覚えといてな。はい、今日のお話は、こうちゃんだいぶ悩みました。悩んだというか、ここ1週間ぐらいで実は悩みました。今日こうちゃんがお話しする番なので、どうしようかな、何の話がいいかなってだいぶ悩んだね。で、今日はこうちゃん大体ここ出すときはこっちに何か出すねんか、準備をな、一応つけてな。今日はなんとないでないんですよ。なので今日はね、こうちゃんがお話をするというよりもみんなからのお話を聞きたいと思ってます。はい、はい、今日はみんな、朝から子ども食堂から来てくれた人、はい、おいっぱいおるな。子ども食堂のご飯がめちゃくちゃ美味しくいっぱい食べた人、マクド食べたか、いいな。で、今ここに間に合った、いい時間だよな、いいですね。はい、じゃあ今日ここにみんながなんで来たんですか？ご飯食べに来た人、正直者、いいですよ、ご飯食べに来たらいいねな。そう、ご飯は必要、私たちは生きていくためにはご飯が必要です。あと何、遊びに来た人、いいですね、遊ばらな、人生楽しみがないとやるんだよな。遊びにも来た、ご飯も食べに来た、遊びに来た、最高はい、遊びに来た、いいね。あ、おやつ食べに来た人、よっしゃそやな、こうちゃんがここのお話終わった後みんなおやつ食べるからな、めっちゃ楽しみやね、これね。はい、なんかついてるわ、はい、そう、今日はみんなここに集まったのには絶対なんか理由があります、意味があります。ご飯を食べに来たよね、遊びに来た人もいます。で、おやつを食べに来た人もいます。もしかしたら、分かれへんけどなんかお父ちゃんお母ちゃんに連れてこられたから来ましたとかいう人もいます、ね。はい、ちなみにこうちゃんは何で来たかというと、毎週来てるからです。毎週来てるから、それなら多分ここ何年間の土曜日は大体おるな。おらん方がちょっと気持ち悪いな、確かにな。毎週来るとね、来ないのが気持ち悪くなるんですね、不思議と。はい、そう、じゃあ未来が来てるここは一体何ですか？ここは一体どういう教会？そうなんです、みんな遊びに来たりご飯食べに来たり何かしに来てるんですけど、ここは実は教会なんですよ。教会ということは教会に人はいますよね、たくさんのお友達います。こうちゃんみたいなお茶もいます。お茶やから言うても誰もお茶やからね、え、年を聞くな、ちょっと恥ずかしいから聞くな、当ててみた、41歳、ありがとう、受け取っとくわ、それぐらいということで、え、最初だけだね、やって、え、50、ありがとう、受け取っとくわ、もうちょっと上なんでね、はいで、みんなが今集まったここは教会ですよね。教会はさて誰が建てたでしょう？一つ一つ質問していきます。神様も最初から答え言うなはい、神様です。最初はちょっと大工さんとか言ってほしかったけどな、そう、教会っていうのは実は神様が建ててるんですね。そう、こういう木とか運んだりするのは大工さんとか、まあ、こうちゃんも何本かこれ運んでるけどな、設計をちゃんと作って建てるんだけど、でもここに神様の話をする教会を建てようっていう計画プランを立てたのは神様なんですね。
で、その神様が建てた教会に今日はみんな来てるんですよ。きっかけはご飯を食べに来た、遊びに来たね、おやつ食べに来た。きっかけはみんなそれぞれバラバラやと思う、友達に誘われた。でも教会に来たっていうことは神様がみんなを何かの形で呼んでるんですね。そう、呼んでるんです。おいでー、さっきからね、神様が、オッケー、今はいい、今はそうやってこう素直に素晴らしいねそう、で、じゃあその神様って今ここで何回も何回も来たことのある友達はしてると思うんだけど、神様は皆どこにいる、どこにいますか。神様って誰ですか。天国にいる神様。はい、他なんか神様のイメージこんなんですよって思ってる人いませんか。めっちゃおる、めっちゃおるっていう神様。はい、みんなの、え、みんなのスタッフ、はい、みんな違う、はい、みんなの近くでおる、みんなのそばにいてくれる。素晴らしい、いい答えですね。神様はこの教会を建てる計画を作りました。神様はじゃあここにいますね。おる、みんな掃除で、ここに神様おる、見える、見えない、見える、絶対俺見てるやん。神様じゃない見える、神様絶対ここにいるよね。だって教会建てたんだもん、神様の計画でこれ建てたんだもん。さあここに絶対神様いる、ね、じゃあみんなが家に帰ったらいますか。家にも神様ちゃんといます。神様ちゃんとおる。じゃあ遠足見たら神様おる、おらん、いる、お家にはおる。じゃあどこにおる神様。じいじの家におる。じいじの家。そう。神様が、神様がここにもおるし、じいじの家にもおるし、家にもおるし、遠足行ってもおるし、どこにでもおるんやな。え、でも神様って何おるんじゃん。っていう話かな。例えばだけど、ミッキーマウスは東京ディズニーランドにいますよね。でもアメリカのディズニーランドにもいますよね。大体どこだっていますよね。じゃあ本物のミッキーマウスはどれ、え、どこだろうな。じゃあ神様はどれ、ジージの家にいる神様。神様分身の術。でも人全部ってないよ。お前見えないよね。はい、じゃあ神様が描いてくれたけど、見える人、見たことある人。はい、マジ、はい、どんな感じやった、どんな、どんな教えて。わからん、わからん感じやな。見てないと思う。僕の幼稚園のところにマリア様の銅像あるか。マリア様の銅像があるか。神様もおった。神様もおった。絵で描いてるやつだな。本物の、本物の、動いてる本物。動いてない。動いてないです。お祈りするだけで。本物の神様ってことです。じゃあマリア様天国行ったら会えるじゃん。会えるかもね。ディズニープリンセスに会えるかどうかはちょっとこうちゃんの口からは言えないな。やることは。そう、神様はね、さっきから何回もみんなの答え言ってくれてるんだけども、みんなのそばにいるんですよ。みんなの近くにいます。でも基本的に、なんそれか、基本的にバチッと見えたことって多分ないと思うんだな。こうちゃんの、こうちゃんのなんかこう等身大でパッと見えたことはないねん。ないねんけど、でも神様がおるなとは思うね。ね、で、あ、神様が今教会においでとか、神様が今日ここに行こうねとか、ちゃんと言ってくれてるかなって思いながら、こうちゃんは毎
で、神様の計画の中で、神様が計画している中でみんなが今日ここに来ました。ね、みんながここに来て、これからまたここに来るかもしれない。クリスマスがあるからまた来ようと思うかもしれない、ね、でもいやちょっと違うとこ行こうかなと思うかもしれない。でも神様はいつも計画をしているのは、みんなに神様のところに帰っておいてね、神様がここにいるよ、神様こっちにいるよってずっと手を振ってくれてます。じゃあ今神様がこっちで手を振ってるとしたら、みんなこっち来る、こっち来るまでになんかめっちゃ高い山登らなあかんし、めっちゃ広い川渡らなあかんし、ところどころなんかあの森の中とかトゲトゲのところ飛ばなかねか、神様こっちでって呼んでるとするやんか。でこっち側で神様こっちにおるでーってこうちゃんみたいな人間が、あ神様こっちはなんだかまっすぐ見ちゃうとね、車乗ってこうチーッと来れるで、みんなどっち行く、どっち行きやすい、だからこっちにしたら行きやすいやな、うん、なあ。でも神様がやっぱり、おこっちやってこっち、じゃ一回ちょっと山登っておいでや、そう川渡りやじゃん、神様俺がちゃんと渡るようにさせてあげるから、山しんどいやろ、しんどいやろうからちゃんと準備してあげるやんか、登れるように体力つけてあげるやんかって神様言ってる。でもこっちは何もせんでもいいで、はい、こうちゃんが運転する車になったらここ来れます、来やすいよな、絶対来やすいよな。でも本物じゃなかったらどうする、これが神様じゃない、こうちゃんや、嘘者や、ね、どうする、こうちゃんで送るの、神様とこ行かなあかんなって気づくでしょ、気づくよねみんなね。さあその時です、ちょっとだけ聖書の中身の話をしたいと思いますね。こうちゃんの話は許して、旧約聖書、聖書ってあの分厚い本の中の旧約聖書っていうところのちょっと前の本かな、列王記っていうところがあって、そこの中に預言者何人か出てきます。その中でエリヤさんではなくてエリシャさんのところの話で出てくるんだけど、エリシャさんで、ね、神様からいっぱい話聞くから、エリシャさんが神様が祝福されたイスラエルの人たちの王様のところ、その国を守るために、そこなんか違うところ、アラムという国と戦争をしてる。だからイスラエルの国を守るためにアラムの人たちがここ攻めてくるでとかっていうのをエリシャさん、神様が聞くから、そこ危ないで、行ったらあかんで、イスラエルの国王そっち行ったらあかんよ、そっち危ないで、こっちだで、だからアラムの王様おもんないから、なんでやねん、誰かスパイおるんちゃうかと、うちの国の中に誰や、探してこいっていう話だったら、いや、スパイちゃいますねと、エリシャっちゅうやつがどっかおって、そいつがなんか神様から聞いてみんな教えてしまうらしいんですわ。なのでどうしても作戦化してくれすんねん、あきませんわあれ。じゃあアラムの王様考えました、エリシャ捕まえちゃおう、じゃああいつ邪魔やからっていう話なのね。まあエリシャ捕まえこうだ、でもな神様ついてるらしいからな、ちょっとうちの軍勢ちょっといっぱい連れて、こう戦車も連れて、騎兵隊な刀いっぱい持ったやついっぱい連れて、いっぱい連れてってエリシャさんが住んでるところを囲んじゃうの。だからエリシャさんの弟子のお兄ちゃんが、うわやっべ囲まれてますわってなんねん。そうそうやな、ちょっと住んでるところの周りになんか敵の王様の軍隊が何千人とかもし来てみ、やばーってなるやんか。ほらもうそれ見た弟子も、うわーかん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 、もうあかん、俺らしゅんちゃんもやばいじゃんってなるんやけど、エリシャさんは全然余裕やねん、全く余裕で、エリシャさんはその弟子のお兄ちゃんに言うたよね、いや弟子のお兄ちゃんに言うたというか、神様にお願いしました、神様、僕たちの知ってる神様は最強の神様、宇宙一最強の神様だから、完璧に守ってくれる神様、何もビビることないと。なんでかというと、エリシャを知ってて、その時神様の軍勢がその周りを、もっと多い軍勢が囲んでるの。でも弟子のお兄ちゃんはそれ見えへん、ね、神様はこうちゃんが見えないのと一緒、弟子のお兄ちゃんも見えへん、分かれへん、分かれへんから怖いね。でもエリシャさんは神様にお願いしました、祈りました、
この若い兄ちゃんにも見したって。そうすると若い兄ちゃんでパー開いて、周りに神様の軍勢がもうその何倍もおるっていうのが見えて、あ、大丈夫や、助かるわっていう話。またあの聖書を読む機会があったらね、そういう面白い話がいっぱい詰まってるからね、面白いのをちょっと見てみて。他にもいっぱい楽しい話あるからね、はい。で、今日覚えておいてもらいたい御言葉はこれなんです。え、これです。これね、今のエリサさんが出てくるところの話ではないです、ではないんですけど、信玄というところに書いてます。こうちゃん言ったようにね、あなたの行く道どこにおいても主を知れ。主っていうのは神様です。主、神様があなたの進む道をまっすぐにされます。神様はちょっともしかしたらさっきみたいに山の中遠いよ、でっかい川渡らなあかんで、途中森があるかもしれへん、怖いかもしれへん、でもこっちにおいでよって呼んでる。で、反対側でこっちはめっちゃまっすぐに簡単に見えるような偽物がこっちでこっちおいでって呼んでることだ。騙されちゃダメよ。神様はたとえしんどい道でも、その道を山があろうが川があろうがまっすぐに来れるように神様は準備してくれてます。ここに何回も来たことのある友達知ってると思います。エジプトからモーセが逃げたとき、目の前が海になって渡れなくなったときも、海を分けてその真ん中に道をバーッと作れる、ね、砂漠のど真ん中どっち行ったらいいか分かれへんというときに、雲の柱、炎の柱でこっちだよって神様が導いているところに、イスラエルの人たちはずっと見ることができる。目の前がちょっとやばい道かもしれん、あかんかもしれへんっていう道でも、神様がこっちだよって呼んでるの、実はみんな気づいてるはずなの。なんでかというと、神様は僕たちを似姿、神様の似た姿として作られたっていうことは、こっちだって正しい道、本当はこっちがいいんだっていう道を本当はみんな気づいてるはず。ただ気づかないふりをしてる、ないしはほんまに気づいてなくて、偽物がこっちやねって呼んでるところにふわーっと行ってしまいがちなのが僕たち人間という弱い生き物です。でも弱いと思わなくていいんだよ。なんでかというと、弱いから神様に祈って、神様に助けてって求めると、神様がバツーンと準備をしてくれる。このことをみんなには信じてほしいというか、これしかないね。だから今もしかしたらこの話を聞いて、まあほんまと思っててもいいです、いいんだけど、よく自分で考えて、ほんまかな、嘘かな、ほんまかな、悩んで悩んで悩んだ時に、こっちって決めたとしても、神様がいや、こっちやね、こっちって逃げたとしても、いや、こっちやね、神様は諦めずにいつでも神様の方に戻る道を準備してくれます。今日のことを覚えておいてくださいね。はい、じゃあこれはちょっとみんなで元気よくちゃんと振り仮名振ってくれてるからね、ひらがなが読めたら読めます、いいですか。じゃあみんなで大きな声で一緒に読んで、一緒に一緒に楽しい時間を過ごしましょう。一緒に読みましょう。いきますよ、せーの。あなたの行く道どこにおいても主を知れ。主があなたの進む道をまっすぐにされる。信玄三の六。はい、じゃあこうちゃん代表して、あ、代表するの、みんなで一緒に。はい、じゃあお祈りします。こうちゃんのお祈りの後について一緒にお祈りしてください。完璧。はい、お祈りをするっていうのはね、何回も言います、何回でも言います、神様とお話をするときなので、お友達とのおしゃべりはやめましょう、ね、で、目を閉じましょうって毎回言います。何でかというと、目を上げちゃうと偽物が見えます。こうちゃんという人間が見えちゃいます。だから目を閉じて神様を見るように意識しましょう、ね、で、手を組みます。これは神様の言うことを言う通りに信じますという証です。じゃあお祈りしてください。
イエス様、今日もここに来れて、みんなと楽しくできること、ありがとうございます。神様がみんなに、神様と永遠に一緒に過ごせる道を準備してくれてること信じます。そして毎日元気に楽しくできるように助けてください。感謝します。イエス様の